礼します。あ、もう始めてるみたいですね。トゥービーさん、聞こえますか？起動セットアップを始めますね。まずシステムの明度設定を確認してください。あれ、明度調整の方法わかりませんか？どこかの入力に対応してると思うんですが。それでは早速始めますね。一つずつ調整していきましょう。まずはそのまま明度の調整お願いします。トゥービーさん、この値で大丈夫ですか？了解です。あ、そうそう、セットアップのプロセスは一応記録させてもらっています。それでは次は音声認識の設定です。音声認識の設定がミュートになっているので調整お願いします。今から実際に呼びかけるので僕の声が聞こえるようにしてください。トゥービーさん、え、僕の声聞こえてないですよね。恥ずかしいので早くしてもらえますか？トゥービーさん、聞こえますか？え、僕の声聞こえてないですよね。恥ずかしいので早くしてもらえますか？トゥービーさん、聞こえますか？もしもーし、聞こえるように調整お願いします。僕の声が聞こえるように調整お願い。これで問題ありませんか？はい、これで設定は完了です。あれ、自爆許可の項目が消えてる。ちょっと待ってください。すぐに復元できるので。僕が設定してもいいんですが、一応規則なので 2B さんが設定してくださいね。 OK です。いざという時は身を挺して作戦を遂行する必要がありますからね。設定が終わったらこの画面を終了してください。おはようございます。司令官からの命令で 2B さんのメンテナンスを担当することになったんです。これから定期的にチェックしますね。そう、心配はいりませんよ。僕たち 9S モデルは優秀なことで有名ですから。で、自分で言うことじゃないか。 9S、 え、何でしょう？継承はいらない。え、私の名前に3はつけなくていい。あ、はい、わかりました。あ、そうだ、司令官が呼んでたから一緒に行きましょう。トゥービーさん、あ、いや、トゥービをセーブするにはアクセスポイントに近い場所じゃないとできません。近距離マップで確認してこまめにセーブしましょう。メンテナンスは終わったのか？はい。ブラックボックスの暴走による敵殲滅、
あまり無茶をするなよ。はい。メンテナンス明けで悪いが、任務がある。地上にいるレジスタンスたちと合流し、情報収集をしてくれ。あれ、レジスタンスとの連絡役には別のユルハブ隊員がアサインされていたんじゃ。専任の担当者とは連絡が取れていない。その原因究明も兼ねて現地調査を頼みたい。了解しました。地上ってことは飛行ユニットで移動ですね。格納庫に行きましょう。飛行ユニットの運用コストは高いから、あんまり使わせてもらえないんですよね。もっと安い機体を生産すればいいのにな。この先が格納庫ですね。行きましょう。目標地点を確認。マップにマーク、推奨。目標地点への移動。
情報によるとこの付近の機械生命体は襲ってくる様子はないみたいですね。最近こういう敵が増えたみたいで、ただぼーっとしてるだけ。一体何をしてるんでしょう。ここがレジスタンスキャンプか。まずリーダーに情報を聞いてみましょうよ。お前たちはイボ、あれ、トゥービーのことを知ってるんですか。いや、バンカーから連絡が来てたからな。私の名前はアネモネ。この辺り一帯のアンドロイドレジスタンスを取りまとめている。バンカーから話は聞いている。このエリアの調査担当になったらしいな。情報は私よりも他の連中の方が詳しいだろう。私を通さなくていいから好きに聞いてくれ。よし、これで道具屋さんに頼まれたものは全て集まりましたね。雑用って大変ですね。地上のレジスタンスは夜派部隊にとっても大事な同胞。彼らの手助けをするのも私たちの重要な任務だから、文句を言わない。はい。
ここは植物の侵食がかなり進んでいますが、当時はかなり大きな都市だったんでしょうね。オペレーター210より 9S 定期連絡を行います。はい、こちら 9S 異常ありません。いや、今日も天気が良くて。異常なしとのこと。了解しました。天気の情報は必要ありません。以上です。オペレーターさん、相変わらず硬いな。そこがいいところな気もしますけど。武器屋さんが言ってたのはこの辺りですが。機械生命体を確認。しかも適正反応があります。
全部かな。武器屋さんに見てもらいましょう。中央エリアはかなり植物の侵食が進んでるな。サイズもかなり大きい。情報、人類退避後植物の巨大化現象を確認。でっかいイノシシとかいたりして。Yeah.